にちは。今回は、かなり、ゆったりしたテントライン、裾にかけて結構広がった感じのワンピースの作り方をご紹介します。でこれね、生地なんですけど、これ浴衣地なんですね。でこれ8月中にアップしようと思ってたんですけど、ちょっと遅くなってしまって、ちょっと9月に入ってしまいました。でこういう浴衣地じゃなくても、ちょっと多少張りのある薄手の紬とか大島だとかね、そういったので作るとね、結構まだね全然着れると思います。9月末ぐらいねまでは着られると思いますので、あとはもう来年ですね。でそれでね、生地を変えて作ってみていただければと思います。でサイズ的にはそうですね、ゆったりちょっとしてるの、バストがタック分があるのでね、だいたい XL ぐらいの方までねお召しいただけるんではないかと思います。でだいたいこれ浴衣の反物、狭いもので35センチぐらいで想定して作ってるんですけれども、大島だともっと広かったり37とかあったりしますね。少しね広げて作るともう少し大きいサイズも作れると思います。でデザインっていうか、前 V なんですけど、これ以前ご紹介したサファリっぽい感じの紬のワンピースとこの辺ほぼほぼ一緒なんですけど、ちょっと縫い方手順変えてます。見返しとかね、始末の仕方とかね、別々にとか続けても始末してまして、そっちもね一応ご参照ということで見ていただければと思いますので、概要欄にリンクを貼っておきます。はい。ではね、これ浴衣地なんですけど、他の生地ってことで、はい、作り方をご紹介していきます。材料からなんですが、今回使ったのは浴衣の身ごろ2枚、前後2枚と、あと袖2枚ですね。あと薄手のこの接着芯、接着芯使うのはほんのわずかで、ここの見返しの部分のみです。でサイズとしては、幅が 25.5cm に3センチずつ、6センチのタック取ってまして、大体バストがこれ全部足すと110センチになるんですね。なのでちょっとゆったりしてて、あと裾に広がる感じなので、多少サイズもそうですね、 LXL どうかなぐらいまでお召しいただけるかと思います。でここの袖ぐりの空きをね多少開ければ良いかと思います。ちょっと大きくしたいって方で、サイズが、幅がもう浴衣の、狭いもので35センチぐらいだと思うので、それで取れるように裁断してあります。で型紙は通常こう前と後ろで別々にこう反対向きなんですけど、重ねて書きやすいようにこんな風に同じ向きで幅も一緒なのでやってあります。で多少この辺とかね裾とか違うだけです。で最大幅がここが30センチの、ここがタック3センチで33センチで、この胸元のところが 28.5センチですね。でここ24センチで 6.5センチ下がったところに線を引きます。それから 5.5センチのところで 0.5 センチちょっとで、ここの肩のところ膨らみを持たせますね。で袖のところは1センチくります。 6.5 センチで、だいたいここ18センチから長くて19センチぐらい空いてればよいかと思います。で3センチ下がったところから、33センチのところ、こっち18センチ、全部で118センチですね。ちょっと長すぎるって方は110センチとかにもされても良いかと思います。その時も同じように裾でつなげて線を引いてください。でここの前はこの布をそのまま使ってもなるべく簡単にしようと思って、見返しここ3センチつけて裁ち切りですね。で必ずここは折った時に、縫い代足らなくならないように、必ずこう角度を同じ、入ってくる角度を同じにしてください。で後ろは、ここタック3センチのタックに
見返しですね、3センチの見返し。で、見返しは必ずタックは抜いて、ここ輪にして、こんな風に輪にして取ってください。で、ここ見返しはここどっち側は縫い代なしで裁ち切りですね。で、サイズ同じです、こっち側で。長さを4センチ、横4センチ、後ろ中央を6センチ伸ばしてます。で、自然につなげてますね。で、ここの待ち布は33センチで、94センチで、二等辺三角形を引いて、こっちを前の長さ、こっちを後ろ長さで、ここ直角を取って自然につなげます。あまりこう膨らみを持たせない方がいいですね。で、大体でこれ引いてるんですけども、最後に全部縫い合わせて裾を三つ折りするときに、まあトルソーを着せるなり、まあ、自分で着るなりして ね感じを見てこう調整してね、ラインはカットしていただければと思います。で、必ずしもこれを3センチタックを取ったやつをやらなきゃいけないわけじゃなくて、こう前回ご紹介したこっちの後ろティアードのワンピースでも、ここはフレアを出してね、同じようにしていただいても良いかと思います。まあ、お好みでというか、まあ、作りやすい方で簡単に作れる方がいいなって思うんであれば、そのこういったタックなしとかでも良いと思います。で、まず最初に、後ろ身ごろ、後ろ身ごろを中表にします。後ろ身ごろを中表にして合わせます。で、接中心を縫い代1センチで縫っていきます。で、ついでにここのタックですね、3センチのところ、この3センチのところをタックも、まあ、まさに4センチお好みの長さでね、縫っていただければと思います。ので、こことここですねを縫っていきます。接中心を中表にして縫いました。縫い代は割ってあります。それから3センチのところも縫ってあります。で、縫い代を割って、ここもこんな風に割って、そうするとここにタックできますよね。タックのところをここはまあ、お好みで、まあ、2ミリとか3ミリとかこんな感じで、ここ V になっても四角でもどっちでもお好みでこうステッチをかけてください。で、ステッチをかけたら、見返しをつけていきます。見返しを中表に合わせて縫い代1センチでここを縫っていきます。ここは最後までそんなきっちり縫わなくても、あんま半分ぐらいまで縫えば大丈夫です。ここのタックのところにステッチをかけました。そして見返しを後ろ身ごろにつけました。で、そしたらここのね、余分な縫い代はカットしときます。厚みが出ないように、なるべくこういういらない部分をカットしていきます。それから、ここにずっと切り込みを入れていくわけですけれども、ここ縫い代1センチで、もしまあ、ちょっと長いかなと思われる方は7ミリぐらいにね、少しこうカットしていかれるというかもしれません。別にこれそのままでも全然大丈夫です。1センチでね。で、この時に必ずこう股間を切らないように気をつけてください。で、こんな風に幅を狭くしたい人は狭くして、で、大体そうですね、1センチ間隔ぐらいで切り込みを入れておきます。縫い代に切り込みを入れたら見返し側に倒します。で、その時に必ずここの端だけは後で縫い合わせる時にゴロつくので、縫い代を割っておきます。で、ここの見返し側、見返し側の際に、ここにね、コバステッチをかけていきます。1ミリか2ミリぐらいのところに見返し側にステッチをかけていきます。見返しにコバステッチをかけました。
縫い代ここだけ端だけ割ってありますね。で次に、前身頃合わせていきます。肩のところを中表にして縫い代1センチで合わせてここを縫っていきます。で反対側も同様ですね。こんな風にして中表にして合わせてこちら側も縫っていきます。はい、両方の肩を縫い合わせました。そしたらここのね、縫い代、ここのところに切り込みを入れていきます。こっちもですね、同様に切り込みを入れていきます。それで次にここの肩の縫い代の、端の始末をします。ここまでですね、この切り込みを入れるところまで縫い代の始末をしますね。で次にこの見返しの縫い代を割ってここきれいにこうカットしますね。こうカットしたら今度はここ前からの見返しの部分、それから後ろ見返し、またここから前見返しを続けて端の始末をしていきます。それと同時に、縫い代の始末をここの、前身ごろ後ろ身ごろ両方ですね、両方の、そうですね、脇袖を縫い込むちょっと上ぐらい、この辺ですかね、この辺からずっと裾まで端の始末をしていきます、前後ともに。でそれからこの三角待ちの縫い代も端の始末を、この時点で、まとめてすると楽だと思います。もちろんこの生地そんなに浴衣地なのでほつれにくくバッターの扱っててもほつれないんですけれども、もっとほつれやすい大島紬だとかね、そういった名線とかそういったものは先にちょっと面倒でも先にこの端の始末をねしておいた方が、ほつれないで綺麗に仕上げることができると思います。肩と見返し、前から後ろの見返しの端の始末をしました。縫い代は後ろ側に倒してあります。で脇も始末してあります。両方ともですね、後ろ前後ろともに、あとこの三角待ちも端の始末をしました。次に前を中表に合わせて縫っていくんですが、2箇所ですね、前肩返しにするところ1センチの3センチのところ、ここ印のところからだいたいこの印のところぐらいまでを縫っていきます。あと前をこの印から下縫い代1センチで下端まで縫っていきます。端から1センチのところを下まで縫いました。でそこから3センチのところも縫いました。でこここうやって折るんですけれども、最初からねこうやって折って縫っても大丈夫です。どちらでもこんな一筆書きでここからこうやって縫っていっても全然大丈夫です。縫いやすい方で良いかと思います。でここだけねステッチでちょっと押さえておこうと思います。ピラピラしてしまうの でここをこういう風にステッチで押さえたら右側に、裏から見て右側に倒して、ここを手で、細かくまつります。ミシンでこうやって縫ってもいいですけど、まあ、やりやすい方で。で、手で作業するののついでにここ
この見返しのところも3箇所、この肩のところと後ろを奥まつりとか、千鳥がけとかで、止めます。見返しを押さえてまつりつけました。首周りも同様に奥まつりしてます。これ手作業なんでね、別に最後にまとめてやっても良いと思います。で、まちを次につけていきます。こう前が短くて後ろが長い方になりますので。この短い方を前に脇から3センチのところで下で合わせてこう中表にしてね下端まで縫っていきます。で、前縫ったらで後ろも同様にここからね合い印から後ろも縫ってで最後に脇下を縫います。後から脇下を縫っていきます。これ左右同様にやってください。脇の三角の待ち布をつけました。でここの縫い代こんななってるのでここを軽くかがっておいた方が良いと思います。で次に袖ぐりを三つ折りにしていきます。で肩の縫い代はちょっとねここゴロついちゃうので少しカットしますね。カットしてこんな風に三つ折りにして縫っていきます。でここはいつも言うように必ず、返し縫いをしてしっかり補強をしておきます。で左右とも縫っていきます。で袖ぐりを縫いました。脇の下は返し縫いをしてますね。で両方とも縫ってます。それからここの縫い代は軽くかかってあります。で最後に裾を三つ折りにしていきます。今もこうアイロンでこう押さえてありますね。三つ折りにして縫い代1センチ2センチなので1センチ1センチ折ってこういう縫い代の余分はカットしてなるべく厚みが出ないようにして縫っていきます。で割った方がね多分綺麗に仕上がると思うんで割っちゃいました。でここの脇の縫い代はまあ自然に身ごろ側に倒してこの辺までは2枚一緒に倒して下だけ割って縫っていこうと思います。裾を三つ折りにして縫いました。でこれで出来上がりになります。最後までご視聴いただきありがとうございました。よろしければいいねとチャンネル登録をお願いいたします。